戦闘を開始。警告、戦場に火災を。左舷に魚雷確認。目標を貫通しました。左舷から魚雷接近。All stations. 観測機起動中。
確認。後方から魚雷接近。敵艦に攻撃を集中せよ。戦艦を発見。Concentrate fire on the target. 援護が必要だ。
勝利は目前です。観測機